作戦通りでしたね。最初の前蹴り出して、監督です、完全にそうです、はい、優勝するんで試合、収束というのもしたけど、振り返っていただいて、はい、選手いかがですか。そうですね、本当作戦通りでしたね。最初の前蹴り出してテイクダウン行くところが本当練習通りで、すごい良かったです。いやもう本当に、まあ、勝つとは思ってたんですけど、こんなに早く勝つとは思ってなかったんで、本当になんかもう俺も監督です、完全にそうです。次、決勝来月ありますけど、対戦相手の中村慶一郎選手、印象とか、はい、戦い方みたいなところのイメージはありますか。そうですね、まあ、慶一郎選手はストライカーでもう打撃がすごい上手なんで、僕はもうそこで勝負するつもりはないんで、まあ寝技で、今日みたいな形で一本勝ちできたらいいなと。いや、まあそうですね、まあ、今回のギレルメ選手との試合ですごいなんかグラップラーに対してどういう戦いするのかは多分はっきり分かったんで、まあ、あとはそのね、あと今日はやっぱギレルメ選手が距離を詰めるのに結構苦戦したんで、まあ、距離の本当に唯一の課題は距離を詰めることです。今の監督の方から次の試合の距離をどう詰めるかを話したけど、試合見てて何かイメージ、こういう風に戦うイメージはなんか出来上がりましたか。まあそうですね、ギレルメ選手はテイクダウン切られちゃってたんで、僕はそこをうまくできるように作戦を立てて、ギレルメ選手はやっぱさっきも言ったけど、やっぱり距離を詰めれてなかったんで、まあ、そこだけですね。やっぱ、ケイヒド選手は組対策はしていたって言ってたんですけど、対策はしてないと思うんですよ。まあ、組持っていかない対策はしてたんですけど、やっぱ、トミーがやっぱ組んだら、下になろうが上になろうが詰めれるんで、絶対。まあ、でも、あとそこだけですよ、本当に距離を詰める。あとは、その、まあ、遠い相手にどうタックル入るか、どう組に持っていくかっていうだけです。次勝てば優勝というところまで来ましたけど、そういった意味であともう一つっていう、その今あと一つ優勝できるというところに関してはお二人どんな感じですか。まあそうですね、だんだん近づいてきましたけど、まあ、でもしっかり決勝戦のことをまずしっかりやってから、はい、その後からやります。僕もやっぱ、まあ、本当に最初から言ってるけども、本当にトミーは優勝するんで、まあちょっとずつ勝ち上が、まあ、一歩ずつ勝ち上がってここまで来れましたって感じですよ。優勝するとスーパーライジンに出られるらしいですけど、それに関してはどうですか。本当に僕もすごい出たい舞台なんで、まあ、すごい嬉しいですね。本当に大チャンスです、まあ、でもさっきも言ったんですけど、しっかりまず決勝戦勝たないと話にならないので、まずは先のことを見てから、はい、やっていきたいと思います。